トンブーの成績、もう年なんかな。去年なんやったん。打率の割に打点稼いでるやん、ええやん。二軍に落とされる前の大山みたいな成績しとるな。杉本と一緒に消えるんかな。307で首位打者とかくだらねえな。打率の割に OPS はそんな悪くはない。せっかく楽天が育てたのに。松本剛と一緒やろ見えてた格変。首位打者ってほんと格変で取れるよな。一発や首位打者の中でも最低クラス。明らかに体ボロボロの状態で無理して出場させられてる中でそのまま終わった選手を格変と称するのはなんとなく違う気がする。今年の首位打者は近藤で確定か。意外と年いってる。オリカスがホークス栗原より上だとかほざいてたな。どう見ても肩変なのに体がボロボロだからとか見苦しい。なんか秋山や凪田近藤と本物のアベレージヒッターが首位打者取るのレアになっちまった。一塁線だからセデエニョとポジションかぶってるのもきついところ。そもそも日本人が一塁線とか終わってる。笑い。ご視聴ありがとうございました。